任天堂。1990年。はい。ということで、帰ってきました。スーパーメトロイド、やります。今回は初見プレイではありません。とはいえ、途中で中断になってしまった以上は、後半のやってない部分は初見プレイということになりますが、どうも、イモです。スーパーメトロイド、5デス以内ではなく、普通に、途中まで初見プレイじゃないプレイで遊んでいきます。いやー、というかね、その5デス以内にやられたら終わりの、失敗した直後に撮ってるんですが、もう悔しい。このままで終われないので、もうすぐさま行きます。ゲーム内時間は5時間ですが、実際のこのゲームを起動していた時間だけで言うと、8時間20分ほどやっていて、それで負けたんで、このままでは終われない。もう今すぐにでも再開します。ということで、やります。サムス B でね、サムス A はずっとあのままになります。で、この状態にすると、日本語字幕スーパーという感じでプレイできるってことでいいのかな？この状態で開始したときは、字幕スーパーじゃなかったもんね。じゃあこれで開始してみましょうか。あ、なるほど。これで字幕が出るのか。最後のメトロイドが捕らえられ、銀河宇宙に平和が訪れた。最初のところはこれ表示されてなかったからわかんなかったんだよね。自分で翻訳つきましたが。メトロイドの存在を知ったのは惑星ゼーベスでの戦いの時だった。そう、これが初代のメトロイドですね。ファミコンディスクシステム版の一番最初のメトロイド。これだ。このマザーブレインこと、周りの輪っかの方が凶悪なラスボスを撃破して、その後私は惑星 SR388 へメトロイドを壊滅させるために向かった。これがメトロイド2リターンオブサムスっていうゲームボーイの作品の内容ですね。そこで唯一の生き残りであるベビーメトロイドを隠した。これですね。一応 3DS でリメイクされているタイトルらしいのですが、個人的に情報を知っているのはゲームボーイ版の方ですね。でもちゃんとこのスーパーファミコン仕様のムービーにしてくれてるのいいよね、これ。正確にはベビーメトロイドがついてきたと言うべきだ。うん。そう、これ何気にサムスの一人称視点なんだな。生まれてすぐ目に入って私を母親だと思ったようだ。だが母親として、ね、ベビーメトロイドを育てられるわけでもないだろうから、スペースコロニーの宇宙科学アカデミーへと持ち込んだ。うん。まあ、研究を依頼したっていう感じでしょうね。メトロイドの優れた特性を宇宙の未来に役立たせるために、こうして研究をされている。このオープニングのタイトルのところにあった画像も、ちょうどこんな感じだったね。研究は順調に進みつつあった。これ直訳とは違うんだな、やっぱり。そんなある日、スペースコロニーから突然連絡が入った。非常事態だ。というところから物語は始まるわけですね。このスーパーファミコンのドット絵で立体を表現しているこの感じ。いいよね。最近はなかなかできないというか、わざわざやる必要性がないようなゲームが多いですからね。3D をやるんだったら、それは 3D でやりゃいいじゃないっていう、ものなのですが、このドット絵の味わいもいいですよね。じゃあやっていくよ。いやー懐かしい。くそ、ついさっきまで、だいぶ強化されたサムスでやってたから、なんか変な感じがするわ。こんなんだったんだな、最初。さあ、行くよー。そう。これだから、なんか女の子が倒れてるのかなと思ったんだけど、研究員ってことだね。なんかスカートのように見えるのは白衣ってことだろうか。行きましょう。しかしあの、ね、倒れている人のサイズが一般的だとすると寒さやっぱりでかいんだな。スーツ込みとはいえ。で、ベビーメトロイドがいる。なんでこんなところに無防備にいるんだと。思うんだけど。連れて帰るよ。ダメでした。このリドリーがいたと。リドリー。クソ。そっか、この状態だと丸まりできないんだったな。火炎放射。いて、結構残るな、お前。これで死ぬ可能性あんのかな？きついぞ、そうだとしたら。ちょっと。まあ、ダメージ量はほどほどだけど。いつになったら退散してくれるんですか、あなた。
もうちょっと削られすぎ。満足した？満足したようですね。エマージェンシー。自爆装置が作動しました。直ちに脱出してください。なので帰らなくてはいけなくなりました。メトロイドを残して帰るのか、という感じでしょうね。というかさ、これよく考えたら自爆装置で、この倒れている人たちはもう、亡骸を回収することもできないというわけだな。で、いろいろビビってたんだけど、初見の時は。この辺はなんか、謎の蒸気とか、瓦礫の山とかが崩れてきて、それに当たってダメージを食らっていたみたいですね。まあダメージというか、ノックバックを食らっていたらしい。痛いよ、もう。ですがまあ時間は、普通にやれば、ほどほどには余るはずだから、そんなに焦らなくていいんだけど。おお、こっちにも傾くんだ。なぜ初見の時より苦労してんだろうな。ハイジャンプがないからだよ。まあ、とにもかくにもいろいろあって、ここで脱出したサモスは、プラネットゼーベスへ帰ってきたわけですね。これが初代のメトロイドの舞台と全く同じだったわけですね。だから一部同じような地形もあるし、出てくる敵も同じようなのが多かったってわけですね。でもここにやってきたっていうのは、やっぱりリドリーがベビーメトロイドをさらった。で、リドリーは、宇宙海賊の一員、まあ、あるいは狩猟家なんかで、このプラネットゼーベスを根城にしていると、サムス自身が知っていたからみたいな、ところがあるのかな？まあ、とりあえず向かいましょう。右は何もない。左から行きます。行くぜ。もうサクサクプレイを目指して。おっと、たった2回目で3時間以内クリアを達成してしまったモスがいるぞ、みたいな。それぐらいの気持ちでいきます。まずね、これ、丸まりができないので、まずはそれを発見しないといけないんですよね。あ、ここは違うか。まずは丸まりがないといけないところだから、ここはダメで。で、この上がセーブポイントだったよね。で、そう、一回プレイするともうそれだけ結構覚えるんですよね。プレイをすると。まあ、一回もプレイしてないとかだったら別ですけど、動画で見ただけとかだったら覚えてないとかもあるかもしれませんが、一回プレイすると本当に、この辺こうだったなっていう記録が、触りながら蘇ってくるんで、もう完全に初見とはプレイの感覚違っちゃうんですよね。だからこそその初見のプレイを大事にしたかったんだけどな。まあ、言っててもしょうがないので、行きましょう。で、この辺がマザーメトロイドと戦ったあたりですね。かの最強の強敵、リンカがたくさん湧いてきたところでもあると。まずは下へ向かう。ここが、サノスが一番最初に降り立った惑星ゼーベスの地下空間に繋がっていたわけですね。ダーラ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 ーと始まっていたところが、こうなるわけだ。で、この初代オマージュの丸まりいいよね。モーフィングボール。モーフィングボール、通称丸まり。字幕だと丸まりって書いてあるんですよね。これで丸まることができると。で、丸まって、右側になんかあったんだったっけ？あんま覚えてないのですが。でもそうか。これ下にまずは行けるから、とりあえず下行って丸まって、ここでミサイルかなんかを取るのが、まずは最初だったかな。行くぜ。ミサイル。ただ右側行ってもこれ以上取れなかったような気がするから、戻っていいんだったかな。いや、でもちょっと、最初の方はあんまり覚えているわけでもないので、まあ、ちゃんとやろうか。これでミサイルが空になると。あ、ミサイルある。オッケー。これは取っておいたのが正解だね。グラップリングビームでのあの無謀な地形も、今回はなしだし、だいぶスムーズに切るんじゃないかな。うおー。帰ります。で、丸まりができるようになったから、あそこへ行けばいいのか。なんとなく思い出してきた。で、ここに、ちょっと俺が、まだどちらがどちらかわからないなんとか星人がいるわけだ。結構痛いな。この初期状態のスーツだと、食らう体力、食らうダメージが通常通り。ここから半減4分の1となっていくから、まだ今のうちはでかいというわけですね。ビーム。
攻撃をしてくる以上は穏便に済ませることはできないぞ。こうやって上に登っていって戻るというのもあれだね、初代オマージュと言えなくもないのかもしれない。倒して登って回復して痛い、回復して脱出。で、この左が丸まりでいけるところだけど、そうか、ボムがねえんだったな、もう。なかなか難しいな。しかし、サムスがここに侵入した途端になんかこいつらが湧いてくるっていうのは、やっぱりなんかあんのかな。リドリーか何かが、指示を出している可能性が。ところで、これって何だったっけな。この先を覚えていないが。なんだこれ。ミサイル回収。なんだ。あ、ここがマップか。オッケー。大まかに覚えているとはいえ、全体的に完全に覚えているわけではないので、マップも回収しておこうか。言うても序盤はサクサクといけると思う。本当に、まだ怪しいのは、負けた時のあのボスぐらいだと思うからな。登っていきましょう。で、このモーションが出てるから、やっぱり、この段階でも一応壁ジャンプはもうできるんだな。敵いっぱいいる。で、まずはここ、丸まって入って、よく見るとこれ、もう丸まって入ったはいいけど、出られないんですよね。だからここで、ボムを入手しないと絶対に出られないと。そういうわけだったんですね。初めてやった時は気づいてなかったやつです。敵だらけだ。あれ？そういえばこの先ボスいたっけ？中ボスみたいな。あー、そういえばいたわ。あれ？いないのか。バム。よし、じゃあ帰ろうぜ。ダメでした。そういえばそうでしたね。早く。いや、でも普通にこれ負けそうなんだけどな。大丈夫なんか。痛い。大量のボムじゃねえか。避けろ、避けられない。越えられねえ。火柱を避けられていない。しかし、この状態でいきなり、小ボスとやらせるのなかなかすごいよな。エネルギータンクもないし、この素の状態で絶対に勝たないといけないっていう。いけたか？いけてないんだったっけ、これ。一応ゴリ押しでなんとかなるぐらいの難易度なのか？でも結構強いよな、これ。だいぶ焦るわ。こうやって考えると難易度だいぶ高いよね。俺は正直ね、その初代のメトロイドが難しいというのは、情報を知らなくてわからないからっていう、そのボスも、まあ、いるけど、なんとか分かってさえいればなんとかなる系だから、その、後続のね、スーパーメトロイドが、非常に名作だと言われているこのゲームが、そんな難しいとは思ってなかったんですよね。正直な話。まあ、だからこそ、ゴーデス以内にクリアできるだろう、みたいな、前提でね、用意したわけですが、全くそんなことはなかったね。超難しかったわ。でも、冷静に考えればね、このゲーム内で、tips とかがないから、いわゆる、なんかこういうボスがいるぞ。対処はこういう風にするのが良いぞみたいなの。そういうのないから、自分で発見しないといけないわけですよね。それは難しいわなっていう。そしてちょっと待ってね。一個思い出したわ。初見の時忘れていたこの下のミサイル先に取っておこう。この下ですね。
なるほどね。ボムを取ってから速攻であの壁壊しに行ったから忘れてたんだな。壊して、壊して、壊して。ミサイルタンクの上限はあればあるほどいいですからね。いざゆかーん。敵がいっぱいいるよー。そっか、ダッシュないんだったな。お、エネルギータンク、ここにあるのか。結構早いな。さ、進むよー。もう、こいつらは、さっさと倒すに限る。ミサイルがもったいないとか考えてる暇もない。苦労するぐらいだったら先にやってしまう。左と右どっちが先だったかな。とりあえず右から行くか。ここ何だったかな。あ、そうか、これか。で、クレイド、リドリー、右のがさっきのやつだな。さっきのやつって言っても、ね、見てない人にはわからないんですが、ゴデス以内のやつで負けたやつ。だから、この左と下のやつ、黄色と緑のやつは倒したんですよね。そう考えると道半ばって感じだな、まさしく。この無念を晴らすために今回はやってきたのだ。2回目のプレイだから今度は1回も死なずにクリアを目指しますとかでもいいのかなと思ったんだけど、絶対にぐだると思ったんで、なしでいきます。いろいろ知ってるがゆえの油断が結局、デスに繋がりそうだからね。そうなるぐらいだったらもう、やられてもいいからクリアだけをとにかく目指す。に方針転換。という感じでね。さあ行くぞー。よいしょ。道順をある程度でも覚えてるとやっぱりスムーズでいいね。このいろいろ探索しながら、どこに何があるのかなって、ワクワクしながら進めるのももちろんいいんですが、分かってて、こっちこう行って、みたいな、進め方の手順を、そのパズルゲーというか、そういう感じで頭の中に思い浮かべながらやるというのも、それはそれでおつなものですよね。この先何があったんだったかな?ここがマップだったかな?まあ、とりあえず、完全に覚えてるわけではないですし、マップはたくさん活用していかないとね。こんな感じになっていると。ドーン。はい、ドーン。早くスピーザー欲しいね。ですが、セーブはほどほどでもいけそうだな。この右側何があるんだったっけ?あ、これか。ここは、ダッシュー。あれ?ダッシュできてない。それともこれ、ダッシュって加速がついてないと間に合わないようになってんの?それはないと思うけどな。一応言っとくか。行くぞ!行くぞー!あれ?うっそ、マジで?間に合わねえなんてことないと思うんだけどな。いやでもなんか微妙にめんどくさい気がするので、やめておこう。無茶はしない。セーブポイントは開けなくてもいいでしょ。この下は、パワーボムが必要だから、まだいいかな。敵が多すぎるわ。いろいろあるけど。
どっち優先すべきだったかな。ちょっと左下の方が詰まるか。先行っとくか。一回取るとそこに何があったか覚えてないんだよね。すぐ忘れちゃうから。ああ、これミサイル、チャージャーか。思い出した。ってことはここは行かなくていいな。減ったミサイルを補給するための場所だったはずだから思い出したんで、こっちはいいんだ。だからこっちへ行こう。で、ほどほどに敵をスルーしつつ、エネルギータンクの量を活かして、越えていこう。ここだ。で、こいつらを、まずは、捨て置いてから通る。安心と安全のプレイング。上は何かありましたっけ？結構硬いな、こいつ。この左はセーブポイントだったよね。そうだね。この右は？もうそろそろスーパーミサイルが確か出たはずだけど。こいつ結構硬いな。痛い。危ないじゃないの？命を脅かす奴は許さない。あ、そうか、こいつか。今行って大丈夫か？ちょっと体力不安だな。いや、まあ、行ってしまうか。言うても、やられてやり直しじゃないしな。やり直しじゃないというか、やられたかといってやり直すわけではないからな、今回は。それにこれがあるからな、結構回復できるんですよね。それに初見で突破したやつに今ビビってもしょうがないというか。さあ来たね。一応丸まれば多少は回避できたはず。だしね。体力も回復してるしね。早く来て、早く来て。食らって歩いてるんだからよ。でもこれウルトラじゃないや、スーパーミサイルを取ったら楽になるとかあるのかな。ちゃんとボスに与えるダメージが大きくなってるかどうかっていうのがいまいち実感できてないからな、このゲームのミサイル、スーパーミサイルの違いが。その辺は若干不安ですが。でもスーパーって言ってんのにな、普通のミサイルと威力同じなわけないもんな。大丈夫だと思いますけどね。早く来て。君の名前はスポアスポーンくんだったっけ？説明書を見たら確かそんな名前だった気がする。なんか宇宙海賊たちに改造された植物だみたいなことが書いてあったような気がします。そう思うとなかなかかわいそうな人ですね。かわいそうな人？かわいそうな植物か。でも割とこの惑星に生えてる植物みんな変なのばっかりだから。もともとやばいのばっかりな気もするけどな。ふよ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 。はよはよ。早く来てもいいのよ。早く来てもいいのよ。痛い。ドン。あと2発ぐらいかな。あと何回っていうのが、任天堂のゲームにしてはイメージしづらいよな。多分体力制だからというのもあるんでしょうけど。まだかな。街が結構長いな。こうやって見ると。まだか。じゃあ8回ぐらいか。8回か10回ぐらいかな。偶数回だろうからな。くらい。やったぜ。ちゃんとミサイルでも撃破できるよと。枯れていく。なんか突然これ、セピア色になったから、サムスの思い出が始まるのかと思ったんだよ。全くそういうわけではないというね。これでこの先に、
なんかあるんだったっけ？あれー。あ、で、そうか。ここでスーパーミサイルが初だったっけ？そんな気がしてきた。やったぜー。オッケー、順調じゃない？どんどん行くよー。